皆様こんにちは。今日は車中泊に限定した旅ではなく、複合旅をやってみたら想像以上に楽しかった話です。複合旅とは車だけではなく、他の乗り物も合わせて利用する旅を、私が勝手に複合旅と表現しただけです。昨日思いつきましたが天気予報を見て、今日しかないと思い、朝6時に出発しました。なので準備不足は否めませんが、一応車中泊の準備もしてきました。今日の目的地は香川県の小豆島です。岡山県の新岡山フェリー乗り場に車を置いて、午前10時10分にフェリーで小豆島に渡る予定です。小豆島には姫路港や日生港からもフェリーが運航されていますが、新岡山港を選んだのは、その中でも最も大きい港、土庄港に到着するからです。もちろんフェリーなので、車を乗せるならどこの港でも大差はありませんが、一人旅で車をフェリーに乗せる割高感は、駐車場の比ではありません。距離も近い小豆島まででも、新岡山港からノートを乗せると、往復1万5000円かかります。一人旅の場合は小豆島で軽自動車をレンタルする方が断然割安です。そのレンタル会社が多いのが土庄港なのです。ただ今回は節約だけでなく、お金では解決できない旅の楽しさを思い出すための試みでもあります。そうは言っても豪華な旅ができないから節約旅に徹しているのも本音です。ちなみに新岡山港から土庄港までのフェリー乗船券は往復2180円です。余裕を持って家を出たので、新岡山港には出港の1時間前に到着しました。この時点で車旅との一番の違いは、荷物の量を最小限にしなければならないことです。というのも小豆島では車ではなく自転車をレンタルして観光しようと考えているからです。なお、航行中の車両デッキへの立ち入りは禁止されております。瀬戸内海の中でも小豆島は淡路島に次いで2番目に広いので、自転車で島内の観光地を1日でくまなく巡るのは無理です。体力的にも自信がないので、今回は土庄港付近だけをゆっくり観光しようと思っています。着いてすぐ土庄港観光センターで電動アシスト自転車を借りようとしましたが、電動アシストはスマホでネットを使ってレンタルしてくださいと言われ、初めてハローサイクリングというものに挑戦することになりました。スマホで QR コードを読み取り、会員登録をして予約、そして利用開始するのですが、老眼の上、スマホが太陽の光で見にくいため何度も日陰に入り四苦八苦しました。時間は計っていませんが、借りるまでおそらく40分くらいはかかったと感じました。この初体験とアクシデントこそ旅の醍醐味だということを思い出しました。それにしてもこの時間は長く、何度も諦めようと思いましたが、解決して緊張感から解かれた喜びを得られました。数年前にカンボジアで初めてパスアップという配車アプリを使ってタクシーを呼んだ時や、ソウルで初めてカカオマップアプリでバス移動した時のことを思い出しましたが、今回はその時以上に苦戦しました。ここは土庄港から 1.6 キロ離れた迷路の町という観光名所の一角です。これからこのギネス登録された世界で最も狭い海峡を通って神泊の大木がある宝生院というお寺に行きます。これが1600年以上前に王神天皇によって手植えされたと伝わる神泊です。ここの駐輪場でも自転車のロック解除に不安がありましたが、使い方とともに数年ぶりの自転車にも慣れてきました。次に来たのがエンジェルロードと呼ばれている美しい海岸です。
干潮時に島までの道がつながれば、より海の美しさが際立つようです。今日は30度超えの夏日ですが、影に入れば涼しい風を感じます。エンジェルロード近くのショッピングセンター内にある海の見えるレストランで昼食と休憩です。電動アシスト自転車を借りて正解でした。それでも体力は目に見えるように消耗していきます。車旅の便利さをしみじみ肌で感じます。今日はあえて自転車旅を選びましたが、疲れているはずなのに心は弾み楽しく感じます。最初スマホナビを使いましたが、スマホが異常に熱を持ったため諦めて、その後は地図に頼っています。しかしその便利さをなくせばなくすほど旅の醍醐味は増していくことが実感できます。上り坂を自転車でやってきたのは樹齢1000年のオリーブ大樹がある丘です。小豆島といえばオリーブですが、まるでエーゲ海に面したギリシャのようです。と言ってもギリシャに行ったことがないので想像ですが、もう一箇所予定していましたが、無理をせず殿商港に戻ることにしました。汗を拭きながら登った坂道も下りは実に爽快ですが、これも車旅にはない感覚です。今は一日のうちでも日差しが最も強い3時半です。夏も悪くないですが、もう少し涼しくなった秋頃にまた来たいと思います。小豆島はいろんな形の旅を手軽に実践できる数少ない島だと感じます。自転車やバイクをレンタルする旅もできれば、自分を見つめ直す88カ所巡礼のお遍路旅もできます。それこそが小豆島にリピーターが多い理由なのでしょう。とりあえず自転車を返却してから殿商港付近をぶらつきましたが、今なら5時のフェリーに間に合いそうです。その時なんとなくスマホを見ると、ハローサイクリングから返却予約がキャンセルされましたとメールが来ています。返却予約をキャンセルしたつもりはなかったのですが、なぜかまだレンタル中になっていました。5時のフェリーを見送りながら、再びハローサイクリングアプリと戦っています。ハローサイクリングアプリの個人的な感想を正直に言うと、返却の予約はなくてもいいのではとか、GPS 設定も含め直感的に使えるアプリではない気がしました。前もってアプリをインストールし、シミュレーションしておくのがおすすめです。次回小豆島に来るときは、バスで島を周遊しようと思っています。先ほど、1日フリー乗車券が1000円という、小豆島オリーブバスのチラシを見たからです。体力に自信のない方や、シニアの方には、フェリーとバスを使う小豆島旅がおすすめできそうです。その時は前もって小豆島オリーブバスの時刻表で緻密な計画を立てる必要がありますが、それも旅を楽しむ醍醐味の一つになりそうです。岡山行き最終便の屋上デッキに来ましたが、風も涼しくて快適です。しかも屋上デッキにいるのは私だけで貸し切り状態です。小豆島から岡山までは1時間10分ですが、ちょうどこの時間内に日没を迎えます。これから秋にかけて特に夕日や夕焼けが美しくなる時期なので、この時間帯の屋上デッキはおすすめです。しかし日没の時間が徐々に早くなるので、10月頃になるとこの景色の特典は5時フェリーに変わっていきます。今回の旅で強く感じたのは、車旅ほど便利で楽な旅はないということですが、その反面、便利で楽をすればするほど旅の醍醐味は薄れていくということです。ちょっとしたアクシデントや苦労を伴った旅の方が楽しかったという思いが強く記憶に残るようです。このようなアクシデント付きの一人旅こそ私が求めている旅の形のような気がします。
今日は車中泊せずにこのまま家に帰りますが、車中泊旅と組み合わせても面白い旅になりそうです。今日も地声ではなく AI 音声でお届けしました。いつも最後までご視聴いただきありがとうございます。